ヨーロッパとかだと皆さんあのガス入りのこういう炭酸水を飲まれてるっていう文化がとてもあるじゃないですか、うん、でやっぱりミネラルがこういうふうに入ってたりとかすると、うん、食事栄養素やっぱりミネラルとかいろんなビタミンっていうのは他の栄養素と一緒に摂ることで吸収がいいになったりするので、うん、どのタイミングとしてはあの もちろん空腹時も美味しいんですけど、うん、そういった食事をされてる召し上がってる時に摂られるとより効果的に体にあの入っていくと思います。火水木金の朝が水泳 そのメニュー、あ月火水木金で月曜日を増やしたら週5でやってるんですけど、だいたい今日は 2.5 キロで少ないメニューだったんです。少ないんですか？4キロ1日泳ぐです。90分朝泳いでから、はい、仕事に行ってます。寝るのが早いです。私9時半に寝て朝4時半とかに起きてるんで、朝のうちにトレーニングして、あと日があの沈んでから、涼しい時間になってからランニングに行ったりとか、あと家の中では、はい、いいんですか、トライアスロン男子ローラーで興味があるので聞かせていただいていいですか？自転車に乗ってます。あのお家の中でローラー台っていうのにセッティングして、自転車はお家の中でメニューをしたりとか、外に走りに行ったりとかしてますね。